々しく語られる狂気の瞬間。中国中央テレビはラサでの報道で、今回新たに乳児を含む5人の焼死体が見つかったと報道。これで一般市民の死者は18人になったとしています。しかし、チベット亡命政策口付近で男性や警戒に当たっていた州警察官など男女4人を切りつけ、その後、駅